今回紹介するのはやっぱり狼です。主人公は一人ぼっちの子供の狼。仲間を探して毎日いろんな町をうろついています。しかしどこへ行っても自分と似た子は見つかりません。やっぱり俺は狼だもんな。狼として生きるしかないよ。そう悟った彼は不思議と愉快な気持ちになったのでした。この絵本が気になる方はぜひ図書館で借りたりして読んでみてください。